最後まで見ないと腕折っちゃうぞ。腕利きピンク、どうも、コスケです。今日はね、飛びかがちってやつ倒しに行くんだけど、この武器ね、ちょっと毒のやつ強化しようかなって思ったんだけど、何この石、これ何、これ貝で取れるやつやんね。ってことで、じゃあ今の武器で早速行ってみよう。はい、ということでね、古代銃だよね、ここね。アイテム取って、これさ、あ、毒投げナイフあるんやね。毒効きやすいんかもしれん。つうことでね、ここのアイテムね、俺ね、いつもね、いつか使う時のために取っておくんだよね。よし、じゃあ行こうっていうか、どこにおるんかな。ねえ、お、痕跡がある。これさ、モンハンワールドさ、今回なんかこのステージがさ、めちゃくちゃに場所意味わからんからさ、ちょっとそこだけがちょっとやだよね。で、こうやってスリンガーセットして、そう、ここのね、この見て、この昆虫みたいなやつ、これ食べたら、これね、なんかスタミナがね、増えるんよね。主人公、ヨウイモムシみたいなやつそのまま食うなって。で、ほら、こうやって見て。痕跡集めたら、この緑色の、このホタルムシ、あ、違う、シルベムシか。シルベムシが、こうね、場所をね、お伝えしてくれるんよ。で、ほら、隠れ身の創意っつうのがあって、これもね、最近のね、クエストでね、ゲットできたんだけど、これを着たらね、敵にね、見つからなくなるよ的なやつ。お？ムービー入った。あ、こいつムービーありなんだ。プケプケですらさ、ムービーなかったんにね、こいつはムービーあるんや。かっこいいなー、俺これ好きなんだよな、こいつ。よいしょ、痛い痛い。え、そう、攻撃力めっちゃ高いらしくて、ちょっと早速ちょっと毒らせようか、先に。おいしょ、おいしょ。なんかやばそう、なんかやばそう、あの攻撃。何、人雷スパークってこと。何、いや、痛いな。ちょっと頼む、毒ってくれ。毒ってね、オッケー。いやー、これ早いな、こいつ。でも大して攻撃力はない気がするけどね、なんか早いだけかな。これあれだね、ヒットアンドウェイ、ヒットアンドウェイを繰り返すしかなさそう。あ、ほら、これ当たる。あー、もう、あー、もう、あ、やばい、混乱した、混乱。やめちくりー。あ、でも、あ、尻尾が弱点っぽいな。グリングリン、危ない危ない、やめてやめて、ちょっとやめてやめてやめて。隠れ身の装備着てみよっか。じゃあ、はい、来た。ほら、こうやったら敵に気づかれんくなって、チュインチュイン。あ、でも攻撃1回でも当てたらね、もうね、治るんだって。え、あ、こいつ方向持ちだったんだ。なるほどね、こうだ。よいしょ。え、またあったよね。やばいって。あ、これあれか、こいつ、あの、頭と尻尾は柔らかいけどってやつか、体が硬いよってやつか。まあね、なになに、めっちゃ落ちるやん。ちょっとめっちゃ落ちるやん。いや、来てくれた、ありがてえわ。ちょっとそれは、ごめんな、みんな下手で。よいしょ、もう避けれたやん、今のは無敵時間じゃん。いや、今のは無敵時間じゃん。あれだ、落ちろ落ちろ。あー、あれで大ダメージ食らわせれるんだよね。俺今無理だったけど。で、タックルからの、よいしょよいしょ。あー、方向が、
あ、でもいいね、尻尾は柔らかい。で、後ろから攻撃すれば、まあなんとかなるみたいな。いやだな、これこいつ結構苦手かもしれん、早いから。ちょっと俺もね、そろそろ体験じゃなくて体験以外も使えるようになりたいとこだわ。痛い。あ、次太刀使おうかな。ほら、よし、乗った。え？え？何？ど、ど、で、1、2、よいしょい、しょいと。素晴らしいね。ちょっとカメラワークが下手か、俺は。え？何？あ、え、なんか、え、え、え、うわー、もう混乱したよ。な、ナイス、ナイス、俺ナイス。これ、こいつ尻尾は切れんのかな。あかん。よいしょ。なんかこれあれだね、こいつとなんか早いだけなんかな、しっかりなんか軸合わせたらいける気がする。お、よっしゃ。何？あ、あ、壊れるだけなんだ、尻尾はね。こいつの尻尾こそ本当なんかちぎれそうな見た目しとるけどね。この石拾って粘着弾でひるみ狙ってで尻尾。いや、ええー、いや、ええー、あれ、あれ足傷ってね、足傷ってね、足傷ってね。よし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 、よいしょ。あ、これね、これ逃げるときにスリンガー当てると相手がね逃げるのキャンセルできるんだよ。だからその何、寝に行くところまでは連れていかないみたいな。このね、古代樹がね、本当にね、マジでどこに何があるか全然わからんくて、あんまりね、逃げられてもね、困るんだよね。危ない。あ、なんか分かったか、俺見切っ、いや、ごめん、全然見切れてなかったわ。うん、見切ったかも発言しようとした。うえーや、すげえ、なんかバトルしてるよ。今のうちにちょっと砥石で砥いどこうか。あれ、あれ、ちょっと待って待って、逃げないで、逃げないでお願いだから。ここのつぶての実を打ち込んでみよう。1、2、3、4、5、6、7。こいつはもうダメだ、完全に逃げる気やな。ここでじゃあ弱点の尻尾を少しでも攻撃しようか。ジャンプする元気はあるんだね、足傷っとってもね。1、2、3、よいしょ、くらえ。これでラストだ。1、2、あー、ごめん、3までいくと思った。よいしょー。いや、まだ、いや、まだ、まだか。そっかそっか、結構タフなんだね。よし、あー、もう今絶対、今俺回避できたと思ったら無理だったわ。これでひるめ、ひるんで尻尾で飛んだ。まだか、まだか、やだよ、ここでやられるのやだよ。ハチミツ食べたいな、ハチミツ食べたいな。でグレートのもグレート、おいしょ。ええー、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、 HP あと2、3ミリ。あー、ちょっと待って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 、ちょっとちょっとちょっと、頼む頼む、お願いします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 。早くグレート飲んで、早くグレート飲んで、早くグレート飲んで。お前さあ、ごめん、ここまで来てその何、もう死にかけの時強くなるのやめな。そういうやつおるよね、そのもうね、なんか自分が死にかけの時になるともう攻撃力7倍になるやつ。こいつ絶対それ、そのタイプ、攻撃力マジ7倍のタイプの人。ここで、はい、もうよし、終わり、ありがとうございます。いや、もう危なかったねえ、なんやかんや、ほんとやられるかと思ったけど、まあね、うん、なんとか勝てた、なんとか勝てたから、うん、そうだね、とりあえず飛びかがちの回もこれで終わり。うん、ありがとう。いや、よかったよかった。もうね、今ので負けとったら俺はもうあの引退しとったから。うん、初めてパート4とか5で引退っていうね、うん、クソみたいなことに起きとったから。うん、ありがとう。それじゃあね、バイバーイ。